次の全国大会に向けて自分たちでレベルを高めていくように頑張っています。全員の粘り強いレシーブからセンター攻撃中心のスパイクで点を取りに行くことです。あとは全員元気がいいことです。全国ベスト8以上になることです。取り決定率の番組で苦しくなると思うから、一人一人がもっとしっかりスパイクを取り